も皆さんこんにちは、イカ姫だよ。前回の再生、マイリス、お気に入り登録ありがとうございました。今回から、マリサが違うコーナー担当になりました。だからしばらく出てこないよ。マリサの声が聞きたかった人ごめんね。では今回は、この穴蔵拠点をちゃんとした家にしようと思うよ。じゃあまずは、整地していこうね。整地めんどくさいな、とか言いつつ頑張り。これだー。さらに、ここに内装の紹介していくよ。見た目は安定の豆腐建築です。本気出してないだけだし、内装は、機動性重視の、ドアのすぐ前に作業台方式を採用、大容量チェスト完備。他に何も、特徴のないこの家。言葉も出ません。とても邪魔な位置に作られた採掘場に、間違えて作った発電機が置かれています。今のイカ姫の建築力の限界が分かったとこで、パート3、始まるよ。きちクラ。さっき作った家の中で、作業してるんだけど、機械が少なすぎる。そこで今回は、ギア1の機械を作っていこうと思うよ。あらかじめ用意しといたのが、こちらです。右上から説明するよ。これは、粘土切断機だよ。ギア2の小さい棒の加工なんかに必要だよ。加工できるレシピは上のだよ。次は左上の機械の紹介をします。粘土旋盤だよ。これは、あんまり使わないから、作るの後回しにしてもいいかもね。ちなみに、粘土切断機はよく使うから、早めに作っとこうね。次の機械の紹介いくよ。3つ目の機械は、粘土ワイヤー圧延機だよ。この機械は、棒を作る専門のものだと思っていいよ。粘土つるはしの持ち手の部分になるから早めに作った方がいいよ。次が最後の機械だよ。ラストの機械は、粘土パイプ圧延機だよ。この機械は一番最後に作ればいいと思います。解説終了。ギア1の機械はあともう一つあります。イカ姫の感覚ではその機械はギア 1.5 みたいな感じだよ。それでは機械を。イカ姫、成し遂げたぜー。イカ姫頑張りました。これからの作業がはかどリングだね。イカ姫は重大なことに気がつきました。家がダサい。おい、そこ、今更とか言わない。でも。大丈夫だ。問題ない。そう、ビブリオクラフトがあるからね。手持ちのアイテムで分かった人もいるんじゃないかな。今回は、表札をつけるよ。フレームを貼って、絵画を。そして、大きさの調節したら。誰でも簡単。紙建築、みんなもぜひビブリオクラフト入れてみてね。建築って、難しいね。ぜひ自分の建築物を隠したい方は、ビブリオクラフト入れてみてね。あれ、目から、水が。表札は、元の大きさに戻しました。録画外で、最後のギア1の機械作ったよ。これだね。この機械は、初期型フライス板って言うんだよ。ギア1の機械の中で絶対最後に作らないといけないよ。なぜかって、それはね、主にこいつらのせいだよ。拡大するね。上が、フライス板の材料、下が、ギア1の機械の材料だよ。上下で色が微妙に違うの、わかるかな？そんな少しの色の違いで、粘土必要個数が、9倍違うんだよ。必要個数多すぎ。ギア2の機械では、9倍したパーツをたくさん使うんだよ。だから、イカ姫が頑張って集めた1万5000個の粘土が。残り5000個だよ、こんちくしょう。だからね、録画外でやることがどうしても多くなっちゃうの。ってことは、紹介動画とかしてしまうんだよ。今のイカ姫の悩みはそれです。なんで悩んでるのかだって、タイトル詐欺になってしまうからだよ。クレイウムの実況が難しいだけだし、イカ姫悪くないし、優しい視聴者さんなら許してくれるよね。私は、なんだかんだ言っても楽しいから満足です。これからも、この動画が続くように、お願いするとこを作りました。最後に、お願いをしてこの動画を締めましょう。
結構自信作だよ。こんなのとか、こんなのとか期待してるそこの君、甘いよ。それではご覧に入れましょう。せいやー。知ってた。今回の動画いかがだったでしょうか？編集ソフト変えたんで、ちゃんとできてるかが心配です。アドバイスコメントなんか、よろしくね。Twitter のフォロー待ってます。気軽に来てどうぞ。やることやったし、今回はここまで。ご視聴ありがとうございました。バイバイ。